さんこんにちは、青木美佐子です。今回はバロリメイクをご紹介したいと思います。スタートです。まずコンシーラーを使ってクマやニキビなどの部分を隠していきます。コンシーラーを塗るときは手でなるべくトントン叩くようなイメージで毛穴を目立たせなくするためにつけていきます。ファンデーションはちょっとトーンの明るめのものを選んでつけるとふわっとお人形らしい風になるのでトーンの明るめのものにしています。少しラメ感のあるフェイスパウダーを使ってるんですけど全体的に陶器肌になるので使っています。ワロリの場合は和柄が結構はっきりとした色合いが多いのでアイシャドウもはっきりとターコイズブルーの発色のあるものをアイシャドウに使いました。その上からゴールドのラメを全体的につけました。涙袋のところにもゴールドのラメとホワイトのラメを使ってぷっくりとさせて目尻のところに茶色のアイシャドウでぼかして少し垂れ目風にして立体感を出しています。アイラインはリキッドの黒い色のアイライナーを使います。強めのメイクにしたいので目尻のところは少しはみ出して跳ね上げる感じにしています。つけまつげも迫力のある目にしたいのでゴージャスなものをつけていきますがゴージャスにしたいのでより目尻の方に毛束がいくように少しずらしてつけています。下まつげのつけまつげをつけちゃうとよりギャルっぽくなってしまうのでワロリは和服をイメージしているロリータなのでなるべくギャルっぽくならないような清楚な感じにしたいので下まつげは地まつげを使っています。チークは赤とオレンジが混じったような血色の良いオレンジ色とピンク色を混ぜて使っています。特に目の下全体に入れることによって目も強調されて大きく見えますし日本人形のような可愛らしい雰囲気にもなります。最後にパウダーで全体的にぼかして柔らかい印象にしています。赤リップを使ってまずおちょぼ口っぽく全体的にリップの形を整えて口角のところはコンシーラーで少し色味を落とします。最後に赤リップのグロスを使って全体的に艶やかにより日本人形っぽい雰囲気を出すためにつけていきます。ラインストーン自体がしっかりした形状なのでワセリンとかではなくてつけまつげのりを使ってつけるとより取れにくいです。つける場所は黒目のところから延長線上下のところにつけるとより目が大きく見えるのとポイントがそこに集中するのでよりゴージャス感も出てきます。ファッションによっては2個3個つけてもいいですし目頭や目尻につけても可愛いし今眉毛につける方もいるのでいろいろなところにラインストーンをつけてメイクを楽しんでください。ウィッグは和風っぽく日本風にしたいので黒髪のボブのウィッグを今回は使いました。ヘアアクセはお洋服の柄にお花が入っているのでお花をモチーフにしたヘッドアクセをつけたのと
ボブなのでヘアアレンジはあまりできないんですけど、ヘアアクセサリーで少しゴージャス感を出したかったので、真珠のモチーフのヘアアクセサリーはかんざしのようにたくさんつけて、よりゴージャスな感じにしてみました。あとは前から後ろにかけて長くなったデザインが特徴で、裾とリボンの和柄がアクセントになっています。和柄リボンがパッと目を引きます。トップスは袖の鱗のプリントがポイントで、そのまま着ても羽織っても可愛いです。スカートはボリュームたっぷりのスカートです。そのまま履いてもパニエとしても使えます。トップスは肩出しタイプの羽織です。スカートと合わせてガーリーに、パンツと合わせてスタイリッシュにと、様々なスタイルに使用できます。皆さん、ワロリメイクはどうでしたか？やっぱり黒髪が一番似合うと思うので、ぜひ挑戦してみてください。青木美佐子でした。Have fun with fashion! All new trends in Japanese pop culture.